はい、大手大企業の、会社の社長の息子です。はい。ということで、もうね、どんどん出世していって、今やもう5回をね、もう任されるようになって、で、前回ね、もう5階のコンピュータールームも、きっちりね、仕事をこなしまして、6階に行けるようになったんでね、もう今回はもう6階でももう腕を振るってってね、もうパパッとパパに会いに行こうかなと思います。6階、製造部が6階にあるんだ。はい、来ましたよ、製造部。すごい、なんか水とかこぼれてるけど大丈夫これ、ちょっとパパにチクろうかなこれ、悪くないこれ。これダメだよね、これ。これダメだよ、これ。これちょっとパパに作りますね。じゃあ6の1。冷凍庫。氷の中の荷物。わー、なんだ、氷があるよ、もはや。正しい場所に荷物を持ってって。おいおい、諦めんなよ。おい、そこ見てるだけじゃねえよ。働けよ。じゃあその緑のやつを俺にやれと。ここは何があったの、ここ。ここちょっとやばくない？こんなに氷って出ていいの？よくないよね、これ。絶対ダメだよね。うわ、すげえ滑るんだけど。危ねえじゃん、これ。これ安全面もダメなんじゃないですか、これ。とりあえず、何？これを掴んで、こっちに持ってって、うわ、すげえ滑る。すげえな、これ。なんか今、凍ったような音がしたけど、まあ、気にしないでいいでしょう。まあ、俺はね、これを持っていけという仕事しか、受けていないので、まあ、それ以外のことはね、今、いる社員たちに頑張ってもらいましょうと。あ、これ、待って、これ動かないの？凍ってないと。あ、いや、そんなことはないか。はいはいはい。でも、凍ってた、あ、待って、マジで動かないかもしれない、これ、凍ってないと。凍らせろってこと？じゃ、これか、普通に。これが、あー、はい、うわ、すげえ！すげえ！何これ？すご、なんだこれ？もう相当気温低いんでしょうね。まあ、そういうレベルの問題じゃないと思うんだけど。じゃ、これを、こんな感じで、振り繰り回してあげて、氷のね、世界にね、ね、これ、穴行きの世界にしてあげて、じゃ、これでいける？あ、いけるんだね。はいはいはい。ね、これでもありのままの姿になったんで、こっちに行きましょう。オッケーオッケー。で、これを持ってってあげると。ちょ、待って。どこまで行くの？カーリングじゃないんだから。で、待って、これ22個？すげえな。バカみてえにあんじゃん。あ、じゃ、これも？こいつ？マジで？いや、すごいな。なにこれ？ちょっと待って。これもしかして、使えってことなんじゃないですか？これ！ストラクションってやれってことでしょ？これもう。こういうこと？こういうこと？おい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 、カーリングできるじゃねえか。わ、入ってる。もうなんか箱ちょっとこれ曲がってないとか思うんですけど、いいんです。うわ、素晴らしい。なんだこれ。パパ、もしかして俺にこういう遊びを俺に提供するためにこういうの作ってくれたんですかこれ。楽しいよ、パパ。パパ楽しいね、これ。うちの会社入ってよかったよ、パパ。ここにもあるこれ、もしかして。ここ、オレンジってか茶色の、ここ、待って、これ茶色エリア？どれが茶色の荷物？紫？茶色の荷物ってもはやどれなの？何このライン？どういうこと？これは関係ない？これは関係ないか？これは単純に、ただの線？そう。あ、待って、わかったわ、これ。こうでしょ。うわー、いいね！うわー、もう頭良くない？これ。いや、いいよ。で、こう持ってって、こう持ってっていくと、わ、これね、一気にね、これ、ね、時短ですよ、一気に。わ、素晴らしいね、オッケー。で、これをこっちに持ってって、オッケー。いけ、いいよ。で、こう、繋いであげると、なんでお前だけこっちに来たのかはわからないけど、で、あとはもう向こうにね、もう軽くスト、まあ、いいんですよ。箱の色しか俺聞いてないから。知らんって。そこのなんか柱みたいなの壊れたけど、まあ、それも知らないんですよね、これ。ね、全然問題ない。中身が無事かとか、ね、そういうのは誰も聞いていないんですよ。OK。よーし、いいね。わ、素晴らしい。いいね。もう素晴らしい、行動力。素晴らしい、この、何このオレンジ。これあの奥かな。なんかバカみてえにあるよ。バカみてえにあるよ、これ。これ、これ、でも、まあ、普通に押していけるやん。オッケー。はい、バイバイ。いいね。まあ、こんなにね、氷いらないのよ。ね。こんなに氷いらないから、俺もね、もう処分しようかなと思っていたんですよ。あれ、これ動かない。あ、いいよ。で、こう奥にやってって、はい、バイバイとね。ちゃんと注意してるんで。ちゃんと注意深くね、行っているんでね。これは、ちゃんと真似しないようにね。オッケー。ね。ちゃんとね、下にはもう人がいないなということを確認してやっているんで。オッケー。動かねえ。これはじゃあまたあれか、氷を持って、押してあげることによって動くっていう謎システムかこれ。オッケー。まあ、そんなところに置いてあるトロフィーがあるよね。あれ？いや、動く？
かねえな。これは動かないのか。じゃあ下にあるこのこれに乗ってやらないとダメ。これ下げて、いいよね。これちゃんと免許取ったんでね。これ無免許じゃないんでね。オッケーオッケー。でこう、おお、すげえ、なんだ今の動き。あれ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 、おかしい、あれおかしい。オッケー、こうして差し込みますね。こう差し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 さ、あれあれあれ、おお、ちょっと待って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 、何何何何何、ちょっと待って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 、なんだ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 、待って、今何をした俺は。あ、勝手に動くの、勝手に動くの、待てよ。後ろに全力で下がってた。あ、そういうこと。ブレーキとアクセルを同時にやることによって、この矢印を、うわ、すげえ煙出てる、すげえ煙出てるけど、起こして、うわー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 、なにこれ、すーごー、こんなことできるの、お前。おーおーおいおいおい、これ可能性の塊じゃん。じゃこれで、これちょ待って、もうここむずすぎない、これ。階段登れる、これ。登れるわけねえ。登れ、うわ、なんか紫のやつこっち来てんじゃん。あれダメか。いや、ここでこれを使ってあげることによって、オッケー、ゴー。わあ、おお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 フォークリフトすごいね。最近のフォークリフトってね、こういう仕様あるんですよ。わ、すごいね、これ。オッケーオッケー。わあ、これだったんですね。わ、いいこと。わかって、これ。これ、動かない、動かない。よしよしよし。こうしてあげて、こう、ごめん、こう持ち上げてあげて、あれ、進まない、進ま、あれ、これ以上進まないんだけど、これ使うしかない、これ。オッケーオッケー。で、あれ、あ、違うの、ここじゃないの、そもそも。え、どこだよ、じゃあこれ。あ、こっち側、このライン、こっち、ここ、ここに置いてあげればいいの、これ。これ、ああ、いや、ちゃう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 、これでいいの。え、違う、あ、違うじゃん。え、あ、どこだよ、じゃあこれ。絶対ここじゃん、この色。おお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 お、ここにこう持ってって下げて、オッケーオッケー、これでいいのね。はいはいはい。いや、ちょっと待って、だいぶ時間かかってる。この荷物を持って、あー、もうちょっと、わ、え、これもしかして、絶対これじゃん。連打で少し揺れるんだけど、こいつ。オッケーオッケーオッケー。でも、まあ、今回ね、このステージ行くことによって、とんでもない力をこいつが持っていると。ね、このフォークリフト、ね、とんでもない、とてつもないね、力を持っているということを分かったんで、楽勝にいけるかなと思います。はい。これ掴んであげて、力を貯めてあげて、行ってこいと。わ、いいね。あー、でもそんなにか。まあまあ、でもすごい、この突破力があるんで、全然楽勝です。はいはいはい。で、あー、行き過ぎてる。行き過ぎてる。行き過ぎてる。オッケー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 。で、こう持ってって、ここですね、これ。オッケーオッケー。まあいいや、もういらんことしないで、もうここ、これはここに置いときましょう。じゃあ、あとは多分このピンクを、中に押し込んでいけば、クリアになると思います。わー、マジで、ね、リフトがあんなに力を持っているとは思う、あれ、あー、いいのか。オッケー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 。いいね。あんなに破壊力があると思わんかったな。わー、でも B。いや、だいぶ時間かかった。うん。まあ、そもそも探すのに結構時間かかったし、ね、全然違う、色が違うやつを一生懸命上のアッコに置こうとしてた時間がもったいなかったね。あれ、6分はやってないか。まあ、でもあれ、2、3分くらい俺やってたと思うんで。まあ、でもその代わりに、ね、フォークリフト、リフトのね、力が、まあ、分かったんでよかったんじゃないかなと。じゃあ6の2行きましょう。配送管理センター。みんなで力を合わせてと。ほう、これはじゃあもう俺一人じゃなくて、みんなで頑張る系ですか？おー、すごい。うわ、めっちゃ降ってきてる。それを何、どこに？ベルトコンベアで全て出荷して、135！おい、でも勝手に出荷してるよ。あ、すごいすごいすごい。え、俺も何もしなくてもいいんじゃない？お前ら。急に働くやん。うわー、やっぱこの上の階に行けば行くほどね、みんなね、頑張んのね。あ、どこ行ってんの、お前ら。え、何やって何やって何やって、そこで。そこで何やって、おー、すごい。どこに行ってるの、お前ら。多分、仕事やってんのかな？仕事、おー、あ、え、めっちゃある。え、何してんの、それ。何の仕事してるの、そこで。その仕事いる、それ。押すの？俺も押してあげようか、それ。あ、で、これ持ってくってこと？こういうこと？あ、すごい！仕事をし始め、おー、すごいすごいすごい、そういうこと？じゃ、こいつら、お前何やってるそれ。あ、どっこいしょー、どっこいしょー、みたいな。それ何それ。それをやる意味はちょっとわかんないんだけど、で、ここでたむろってる奴ら。これ何待ち？それ。お前ら何待ちしそ、それ。え？
何何何、え、トイレみたいな、トイレみたいに並ばないでそこに。ちょっと待ってよ、これ多分これ従業員どもを動かすっていうのが多分一番の道だと思うんだけど、ちょっとあれか、コンセント、コンセントだ、あ、そういうことだ、コンセントだ、分かった分かった分かった、多分あのコンセント繋がってなくてドアが開かないからドア待ちしてんだ、多分多分そういうことでしょ。だからこれコンセント、コンセント、いやちゃうわ、コンセントを、あ、まあそれでもいいよ。で、これで、こう、壁を破壊し、あれ？なんで？そんな弱い？なんで？あ、ここにもある！ここにもあるけど、あ、その、どっこいしょ、どっこいしょは、ここの壁壊してってこと、もしかして。あ、そういうこと？公認なんだ！社員公認なんだ！壁破壊。いや、なんでそんな弱い？そんな弱い？はい、どっこいしょー！いいねー！あれ？あ、違う？あれ？違う？もっと？もっと、でっかく壊してよってこと？あれ？なんかここ弱くない？よいしょー、いい、おー、いいねー。あれ？どっこいしょーは働かないの？それ、どっこいしょーモード。これ、木か？椅子か？椅子を持ってって、あ、持っていけねえんだ。椅子持ってってここまで連れてくればいけるかなって思ったけど、そういうわけでもないか。オッケーオッケー。じゃあ、これコンセントとりあえずこれ取り上げないといけないよね。あれ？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 やべえやべえ。これコンセント取れねえんだけど。あ、違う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 。ちょっと、コンセント、コンセントが取りたい、コンセントが取りたいの、コンセント。ちょっと待って、外れ、オッケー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 、よしよしよし、おおおオッケーオッケー、あーよかったよかったよかった、外れた。じゃあ、あれを、ドアにつけてあげれば、きっとこいつらが一斉に動き出すんじゃないかなーと思うんだけど、違うのかなー。でも、どっこいしょは動いてないからなー。関係ないことはないと思うけど、オッケーオッケー。あ、ちゃう。これ引っ張って、お前が持つんかい。あ、そういうこと、どっこいしょじゃなくて、コンセントだったってこと？おいおいおい。で、これ開いて、行くんじゃない？お前ら。わ、行ったー、わ、行ったー、え、あ、そういうこと？おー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 、あ、すごい。なんかでもあんま効率悪くないか、それ。どうなのそれ。あ、そこ置く。おー、いや、お前は、こいつが一番仕事頑張らないといけない気がするんだけど。はい。あ、じゃあ、こいつもそうなんだ、じゃあ。多分、こいつもコンセント僕によこしてよってやってんだ。はい。そういうことね。そういうマークね。外しまして、持たせてあげますと。はい。で、あ、おお、刺してくれるやん、自分で。これは？なに、急に動くな、なんだお前、急に、あ、手伝ってくれてんだね。はい。あ、じゃあ、俺がこの長方形持つと、わ、来てくれる、すごいいい子。わ、めっちゃいいやん。え、どこ、え、待って、お前が出荷されそうになってない？え、お前が出荷、いや、お前が邪魔になってないもはや。オッケー。え、お前出荷されてるよ、それ。お前出荷されてるけど、まあいいや。オッケー。わー、ここの上、そうか。あー、はい。そういうこと、これを、あ、待って、あ、引くことはできないんだ。押すことしかできないんだ。オッケー。で、邪魔。で、こう言って、これをこう押してあげることによって、こいつ働かせるんだ。うわ、すーご。雑だな。そんなんでいいのか？この上をどうするか。これ、とりあえずこの長方形は多分俺が持ってってあげたら、手伝ってくれねえ。なんだあいつら、見てるだけ？何それ。ちょっと悲しい。うわ、あいつが、じゃあ、あいつがただいいやつだったんだ。あ、落ちた。あ、奥に押すってこと？そういうこと？あ、いや、なんか、挙動ってる。あー、はい。まあ、ちゃんと来てくれるやん。オッケー。あ、で、これで全部持ってってくれるんだ。ここの荷物をもう片っ端から落としていけば、あとは勝手にコンベアでやってくれると思うから。オッケー。これでもあとは運んでいくだけかな。で、おー、ちょっと待って。なんで、怖い、今。俺、そんなことなると思ってなかったよ、俺。なんで床を、なんで脆すぎん、さすがに。てか、ガラス張りなんだ、そこ。床がぶち抜けるとか思わんやん。怖っ。オッケー。じゃあ、これでとりあえずクリアかな。わ、びっくりしたー。こう耐久面ちょっと問題があるんじゃないですか。じゃあ、パパに報告しますね、これ。怖いなー。9分。あ、A なんだ。よかった。まあ、金はかかったけど、あのガラス張りはもう壊れてよかったんじゃないの？あれはもうなんか危ないよ。さあ、602、配送センターね。ここの奴らはみんな協力的だったんですごい楽しかったけど、603、保管庫。クレーンの使い道。クレーン使えるの？すごいね。
免許持ってんのかな？その緑を運べってこと？クレーンで？あー、はいはいはい。ここにもうあからさまななんかクレーンっぽいこれありますけど。これ。はいはいはい。これでね、操作すればいいわけね。はいはい。でも、ここの荷物は正直これでいけるよね。これでいいんだよね。OK, OK, OK, OK. こっち側、ここの壁が壊せれば、いいと思うから、ここあるよね。これコンセントを見えたんで、こうしてあげて、繋いであげると。はいはい。で、壁を取っ払うと。いらない壁は取っ払いましょう。OK, いいね。素晴らしい。わー、いいね、いいね。わー、もうコンボが繋がって、コンボが繋がっていくよ。OK, OK, OK。いよいよ破壊コンボね。デストロイヤー。で、ここに、設置するといいね。危ないよー。よっしゃ。あー、いや、違うな。ここちょっと難しいか。こういう形になっちゃうな、これ。この障害物がちょうど邪魔をして、あ、いらない、こんなもの。ちょうど邪魔をして、で、上の方でやろうとすると、下に、あの、矢印が向いちゃうから、おーおーおーまおーおーまあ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 、そういうこともあるよね。で、この自動は、こいつ自体動かすことはできるの？あ、めっちゃコーヒー出る。めっちゃコーヒー。わー、コーヒー。わー、うまいうまいうまい。なんだこれ、いいのか、こんなことやって。あー、待って、ここに置いてる荷物なくなってんだけど！ちょっと待てよ、どこに行ったんだよ、ちょっと。おい、2分の0じゃなくなっとるやん。え、こいつ自身持てる、もしかして。あ、これ持てるんだ。え？ここ、おお、これ持てるんだ。じゃ、こいつを動かせばいいじゃん。こっち側に。ここにもあるでしょ？うん、だよね。こっち側に、あー、ここにもあるんだ。はいはいはい。で、これ待ってよ。これ回転させたら、あ、だよね。これ回転させまくればいいんじゃない？じゃ、中出るでしょ、これ。ほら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 。いいね。わー、すごい！わー、すごい！待って、曲がらない！わー、大丈夫か？ちょっと描写が、ちょっと、いいよ、いいよ、いいよ。破壊尽くすだけだ。オッケー。わー、待って、大丈夫？なんか今すごい飛んでったよ。え？ちょっと待って。待って、なんか今、大砲みたいに飛んでいかなかった。大丈夫？なんか、すごい威力でここら辺のものすべて破壊したような気がするんだけど。今ちょっとあの、社長の息子といえど、ああ、それ釣ったままなんだ。ちょっと社長のね、ちょっとパパの息子として、でもちょっとやりすぎちゃったかなと今一瞬ちょっと思っちゃったけど、まあ、そんなことはないでしょう。ね、はい、オッケーオッケー。じゃあね、ここにね、離してあげて、ね、あとはこのね、下に座った奴らをね、もうなんかすごい、そんなゆらゆらできるってぐらいゆらゆらしてんだけど、何お前。ここのコンセントつないで、あ、こっちからいけねえな。あ、もしかしてこれで道を作るとかそういう話かな、リフトで。ぽくないか？それっぽい気もしないではないけど、それか、待ってよ、リフトでそのさ、こいつを動かせないの？もはや。あ、これ以上奥に、奥ってかさ、その手前に行かないんだ。はいはいはい。で、ここもここが限界だもんね。え、もはやこれで壁壊せないの？これで、こうやってさ、こうやって壁、うわあ、いいね、いい、あ、できるんだね、そういうこと。器用だね。わあ、これが正しいリフトの使い方。ね、こうやってやれって言われたんですよ、パパに。ね、パパもこうやって会社気づいて、わあ、いいね、パパもこうやってやるんですよ。オッケー。まあ、これだったんだ。はいはい。で、ここら辺もね、一応ぶっ壊して、で、ここにこうね、捨てておくと。オッケー。で、これで持ってってあげたらいいんだ。わあ、綺麗！なんということでしょう。オッケー。じゃあこれ、あ、意外と軽いね。オッケー。じゃあこれで、まあいいでしょう。ね、奥から押してあげて、で、これ、ちょっと待って、これちょっと難しいな。こいつを掴んであげて、丁寧にね。これ荷物なんでね、丁寧に掴みますよ。で、これを、おいおい、せっかく乗せたやつ、おいこいつを置く。オッケー。これで5分の、オッケー、グッド、ジョブと、いいね、素晴らしい。いやー、ちょっと一瞬ヒヤッとしたけどね。もうすごい、あの、見通しが良くなったんで。まあ、結果オーライということですね。ね、こんだけ、で、逆にこんだけあの、功績を残しているんで。ね、爪痕っていうかもう、えぐってるんでね。まあ、逆にもうパパも褒めてくれるでしょう、ということで、特別な部屋に入れるようになった巨大冷凍庫。あ、え、最初に、冷凍庫よりもさらにでかい冷凍庫に行けるようになったってことかな。あ、だからこれドア、ここもなんか凍ってんだ、ここ。じゃあ水たまりとかじゃなくて凍ってんだ。タンクは問題なし？え、どういうこと？タンクぶっ壊れたの？
霊気、ガン漏れしてる？もしかして。おー、すごいね。凍ってんね、めっちゃ。検査員をタンクまで連れてって。あー、え？普通に降りればいいんじゃないの？なんで？なんで道を作れってこと？俺に。なんで自分でやりゃええやん、そんなの。こうやってやれってこと？こうやって。おいおい、なんでそんなことしないといけないの？俺が。あ、そっち曲がるの？それ。で、どうするの？お前、そっから。え、この道作れってこと？お前がやりゃええやん、そんなのさ。え、下に降りていけばいいじゃん。なんでそんなずーそうするの？いけるでしょ？あー、ナイス。よかったよかった。何？おじいちゃんなの？もう。70歳 ?80 歳ぐらい足腰が悪いの？下に降りる階段もきついの？でも今その階段上がったやん。これはさすがにこの木箱？これ。これを、あれ。これな気がするけどなぁ。これじゃないの？これ。あ、凍らせろってことか、これ。ってことだよね。あ、でもそれか、これか？これ乗って、こいつ、刺さる？これ。刺さってる？あ、上がるんだ、それ。なんか下にあの差し込むとこないような気がするけどね。これいいんだね、これで。オッケー。で、これで、わー、いや、雑！なんでそんな最後雑になっちゃったかな、それ。じゃあ、とりあえずこれだな。これをこう刺して、はい、はい、なんかね、いろいろ持ち上がったけど、まあいいでしょう。で、こうか？オッケー。いや、雑！なんで雑なんだよ、そんなにな。これで、ここに入れたい！いや、最後頑張れ！最後までは、ちゃんと持っていけって！なんでそう雑にしちゃうの？そこでさ。そうじゃないでしょ？そう。いや、すごい、いけそうだった。はい、今。いけって言ってくれたのかな？これ、はい。いける。この横長のこいつ持っていけねえの、もはや。あー、オッケー。この横長のこいつを、一旦こいつ持ち上げることができれば、あとはもう俺が上の方で A ボタン連打すればどうにかなるんじゃないのって俺は思ってる今。オッケー。あー、行き過ぎてんな、これ。で、こうか。こう。いけ。おっと、待って。いい。そこに折れよ。折りるな、折りるな。オッケー。任せろ。俺がちゃんと連れていくから。オッケー。で、奥に持っていく、一旦ね。で、こう。あー、落ちるなー今。落ちる。オッケー。でも欲しい。あー、違う。あー、もう、こうだ。こうだな、こう。もう、こうして。はい。いけ。おー、そこまで落ちちゃった、さすがに。よいしょ。オッケー。これがやりたかった。オッケー。これでちょうどいいでしょう。これでよかろう。ほら、行け。これで行け。ジャンプ。オッケー。あー、もう疲れた。いいんじゃない？あー、オッケー。で、そこで仕事するんだ。なんでそこまでの階段がねえんだよ。なんでそこに階段ないの？なんでそんな生き方すんの？で、お前か。今度はお前だな、絶対。お前は何？この段ボールどければ、あと歩いて行ってくれる？これ。頼むから。オッケー。この段ボールね。お前自分でどかそうって気はないのかね、これ。オッケー。で、あと、これでも、蓋っといたら同じルートで行ってくれることはない。あれ？何やってる？行ってくれる？行ってるっぽくね？え、なんでそこで止まるの？え？なんでお前はここで止まったの今。邪魔ってこと？え？なんで？なになに？え？あ、同じところじゃないの？もしかしてタンクって。同じ場所じゃないの？あー、これ！はい。で、どうしろっての俺に。これを。え、これ、どかせってこと？じゃあ、また、リフトってか、ね、あれ持ってきて、フォークリフト持ってきて、あ、これ、どかせばいいの？この状態で、ここに突っ込んであげたら壊れるのは当然。あ、これでいいじゃん。オッケー。これで、行ってくれるでしょ、あと。なに。あ、行ってくれる？オッケー。で、ここで二人目と。じゃあ、あと一人はどこにいるの？あ、え、ここにおるの？わ、またこれ？え、また？へえ、ちょっとあの、青の横長をもう先に探して、それを持ってくるっていうのがもう楽だなぁ、これ。青の横長、まあさっきのあれ取り行ってもいいけど、あれまた片、うわ、ここか！じゃあタンクは。さあ、こいつを綺麗にここにはまると思うんで、これをここに持ってくると。で、こいつが上に乗った瞬間にこいつゲットすればいいんじゃないのって俺は思うんだけど、どうなの？この瞬間にこう逆にこうずらしてやることによってこいつゲットすると。で、これをゲットした状態で、こっち、あー！もう、
ちょっと、そういう横着はしない方がいいか。ちゃんとやるべき。何そのちょこちょこ歩き。はい、行け。ゴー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 。はいはい、行ったね、行ったね。で、次は何どうすんの次。あ、そっち側に行くんだ。はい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 。で、あ、そこ渡るの。あ、よかった。じゃあそこぶっ壊さなくて。何それ。え、そのボタンを押してくれってことそれ。この、ここのボタンを押して上に上げればいいのこれ。これでいけるこれ。なになになに、どういうこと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 コンセント、何何何、なんでそんなことなんのそれ。なんで行かないのそれ以上。え、何これ何これ何これ、どう、何が正解なのこれ。寒すぎるってことこれ。え、なんだなんだな、なんだな、何が悪いんだこれ。何が原因でそういうことになってんだこれ。なんかビリビリなってんもんね、でも。なんかビリビリなってるから、と言ってそれをどうしろっていう話なんだけど、コンセントに繋いでみたけど、まあ何も起きないと。ちょっと待ってよ、何だ何だ何だ、ここに挿してあげることによって、電源が入るみたいな。ことではないな。なんだなんだ、何をすればいいんだこれ。もうわからんから、さっきのリフトをもっとここに持ってくるが一番手っ取り早いんじゃねえのって俺は思うんだけど。とりあえずここのうぞうむぞうどもを一瞬でぶっ壊すと。で、まあとんでもない被害が出てますけど、まあ置いといて。それは一旦置いといて。あれ？え？え？なんか？え？待って待って、なんでなんでなんで？え？待って、え？なんだなんだなんだ、え？なんでなんでなんで？え？え？なんでなんで？え？なんでクリアになったの？ちょっと待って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 、わかんないわかんないわかんない。え？なんで？ちょっと待って、え？ちょ、部屋に残る。部屋に待って、なんでなんでなんでクリア？え？なんでクリア？なんでクリア？え？ちょっと待って待って待って。お前どうやって行ったん？え？自力？自力で行った？あ、壁が壊れたの？もしかして。今の衝撃で。あ、そういうこと？ここにあったはずのガラスがぶっ壊れたってこと？何それ何それ、そんなことあんのそれ。まあなんかミラクル起きたな。なんで？びっくりした。なんでクリアになったのかと思ったけど。じゃあいいや、帰りましょう。さあ、ミラクルチルドレン帰ってまいりました。ということで、これで出世しました。7階に行っても良くなったということで。いやー、ああいうクリアあるんだね。いや、マジ、なんか急にエレベーターとか、あね、あれが治ったとか、そういうのなのかなって思ったけど、ね、なんか急にだってクリアになったもんね。ああいうクリアあるんだ。ね、たまたまぶっ壊して、ね、あのフォークリフトかなんかのね、あの前回の破壊アタックをやった結果、多分破片かなんかがあっこに飛んでってって、ガラスぶっ壊れて、行ったってことだよね。ああいうことあるんだね。はい。ということで、ね、今回はなんかミラクル、ね、ミラクル、ああ、まあまあまあ、まあね、ミラクルでね、クリアしましたけど、もうね、もう7回ですよ、次は。ね、もうどんどん出世してるんで、ね、もう次もね、まあちょっともう運もね、味方につけて、どんどん出世していこうかなと思います。はい、ということで今回はこの辺でご視聴ありがとうございました。また次回、バイバイ。